ガです。カエルのポーズと、カエルから転がっていくポーズをします。カエルのポーズは足を肩幅ガニ股にして、合掌します。で、肘で膝を外側に押していく。横から見ると、なるべく尾てい骨からつむじまでをまっすぐ、猫背にならないようにまっすぐスッキリとこうしていきます。アキレス腱は乳首周り、内ももが伸び、股関節が柔らかくなります。腹筋を使った、転がりをやってみます。カエルからお尻をついてお腹を見てゴロゴンと転がって起き上がるカエルです。ヨガでたまにやったりして、クスクスね笑いが起きます。起き上がるときに、お腹、腹筋であるとか股関節の柔軟性にすごく働きかけます。